ンネルスタート。ということで、4レース3歳未勝利、このレースから芝ですね。今日初の芝、1800m です。でワイドで、1と12に1000円いっております。2番人気3番人気とかだったかな。1番人気の馬をパドックで見てルメールさんだったんですけど外しました。と、副賞で7と16、これちょっと穴馬ですね。500円500円で、トータルで2000円いっております。3勝目何か。スタート。スタートしました。少しバラッとしたスタート。あー、ばらけましたな。3号スタートを切って、1番マイケルローシャンと行ってほしい。74番アショカ、外が1番いってほしいですね。1か12か悩んで、どっちもいいじゃんと思って1、12のワイドで行ったんで、1と12どっちも入ってほしいですね。あー、どうだろうか。芝はあそこがゴールか。どうですか。まあ、どれも同じぐらいなペースで行ってますけど、最後の直線ですかね。6番13か。スノーディーバって初出走のやつだよね。ま、うん、そう、丸つけてたのディーバだし、かけてない。ちょっとね、いいなと思う馬多かったんで絞ったんですよね。そう、まあ1と12はいいと思ってるんですけどね。さあ最後の直線、ここで伸びない時の辛さね。あ、スノーディーバー、マイネルオーシャンか。マイネルオーシャン、何が来た？何が来た？何が来た？何が？え？5116？ 16当たった。5116？ 16と組み合わせとけばよかったのか。ってことは1番人気、2番人気固いってことか、このレースも。まあ、16の副賞が当たったということで、次のレースに行きたいと思います。スタート。いいね。何が言ってる？6番が言ってる。ますよ。3番もいいとこにいる。緊張するよ。当たりたいな。単勝当てたいな。4番人気にいってるんですよ。5.8 倍。なんでこれが当たったら、まあでかいですよね、普通に。そう。あっちゅう間に終わりまして。どこに？あの現場の空気味わえていいんだけど見えないんだよね、奥側に行かれるとね。自分から一番遠いところにいると何が来てるのか全く見えないっていう。5が人気ね。5、7ね、その辺ね。5は何色だ？黄色か。あ、来そうじゃない？5もだって。何が言ってる？3が後ろだな。ダメだな、ダメだな。何が来てる？なんかすごい競ってない？あ、来たんじゃない？来た来た来た。あれ、5じゃないの？あ、10。ちょっと待って、違うかも。ホットテオで、横に7がいなかった。10だよね。
うん、これね、2着は、うん、あ、4か5当たった。おー、割れたね。ちょっととりあえずこのワイドが当たったんで、さっきの、ちなみに4レースは2000円かけて副賞の500円が当たって1500円戻りっていうガミってたんで、今回こそはガミってないことを願いたいと思います。スタート。バル、あ、そこか、やばいよ今のスタートちょっとひどかったよね。オーマイガー、飛ぶ飛ぶ飛ぶ8来てくんないかな。8好きだったんだよね。ね、飛ぶかな。あ、そう、わざとちょっと遅らせたのかもよ、もしかしたらでもそんな感じのどよめきじゃなかったよね、今のどよめき。確実に13番いるかな。ゴールドシーンも離れてる、結構もう終わっちゃうね。15、8、上がってこれるかな。あ、早いってことはでもいいのか、うん、上がってくる、上がってこれたらいいよね。ホーム差しが上がってきてるね、今。あれだよね、あれだよね、上がってきてるのね。あれ、一番前にいるの何、テンペスト16。あ、もう上がってきてない。もう来てない。7が来てるね。すごいね、16じゃないんだ、16じゃなくて15なんだ。あー、まあ、まあ、どういないね、ここにいるね。13がここにいるね、私がかけたので言うと。8も来てないじゃん、どうしようもないです、どうしようもない。滑りまくり、だいたいそうなのよ、中盤滑るのよ。やばい、やばい、マジでやばい。後半にご期待ください。ありがとうございました。チャンネル登録よろしくね。